皆さんこんにちは、水中科提供師です。本日はクロールのローリングについての動画です。ローリングとはクロールを一軸で泳ぐ場合に使われるテクニックです。最近ではあまりローリングをしない二軸泳法というのが流行っていますが、これはローリングがしっかりできて初めて成り立つ泳ぎです。まずは一軸の泳ぎでローリングをしっかりと行いましょう。ローリングを使いこなせると楽ができます。楽したい方はぜひ。ローリングの利点は水の抵抗を減らせることです。ローリングがないと両肩を水中に入れて泳いでる状態になります。つまり常に両肩分の水の抵抗を受けてしまっているということです。ですがローリングをすると片方の肩が水面に出るので水の抵抗を受ける面積を減らすことができます。抵抗が減れば一番楽なグライド姿勢で進む距離も変わってきます。肩が水面に出るのでリカバリーで腕を回しやすくなります。肩や肘を大きく動かせていると腕が遠くまで伸びます。グライドの姿勢で楽に進める距離が伸びる上に腕が前に伸びているので次のストロークでも多くの水をキャッチすることができます。ローリングのポイント。背泳ぎ同様、ローリングのタイミングはフィニッシュと同時です。フィニッシュ時に肩を浮上させ反対の肩は前に伸ばしきります。フィニッシュではしっかりと水を押し切ってください。フィニッシュが中途半端だと肩がローリングしづらくなるのです。フィニッシュポイントを意識するには片手クロールが役立ちます。がすみません、うっかり片手を取り忘れてしまったので、また今度片手クロールを取ってきてそれを動画にさせていただきたいと思います。前に伸ばしている手を意識したいのであればビート板を使ったサイドキックがおすすめです。サイドキックは忘れずに取りました。近々動画にさせていただきます。フィニッシュの後のリカバリーですが、指先を前に持ってくるイメージではなく肩、肘を前に伸ばす感覚で行います。指先に集中してリカバリーをすると腕が体から遠ざかってしまうことがあります。こうなるとローリングもしづらくなってしまいますので、あくまで肩、肘から回す意識を持ってください。ローリングが大きめの泳ぎと小さめの泳ぎの比較です。あんま変わってないかもしれませんね。すいません、これあんまり変わってないです。上下の泳ぎの違いの分かる方は目の付けどころがかなりいいんだと思います。楽をすることが体に染みついてしまっているので、ローリングしないようにって言ってもやっぱ楽なローリングの方に泳ぎがいってしまうようです。すいません。ローリングの注意点。その1、バランスが崩れやすい。体が斜めになるのでバランスが崩れやすくなります。バランスが崩れると軸がぶれてしまい抵抗の大きな泳ぎになってしまいます。その2、下半身も横向きになってしまう。肩のローリングに連動して下半身も動いてしまいがちです。ローリングの度に左右に向くキックは効率のいいキックとは言えません。腹筋でツイストをかけながらなるべく真下にキックが打てるようにしましょう。私個人としては普段は極限に楽をしたいので、ローリングを使った一軸で泳いでいます。ただスピードを出したい時は二軸です。状況によって使い分けています。クロールのローリングに関する動画はまた出させていただく予定なので、よろしければそちらもご覧ください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ぜひお待ちしております。個人レッスンを行っております。ご興味のある方は、この動画の概要欄の方からレッスンページに飛んでいただいて、そちらでチェックをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。